丈夫か。長い長い。すごい地震です。あっちゃん大丈夫か。大丈夫か。早めに外に出よう。大丈夫大丈夫。揺れ収まってるよ。すごいね。開けてズボン剥がしたら。壊れちゃうからね。危ないからね。津波が来るかもしれないんで3階に避難します。あら、腕流されてる。生まれて初めて見た子なの。すごい。本当に。すごい津波です。すごいですね。すごいです。間違えてる。うわー、すごい。うわー、木がみんな倒れてる。うわああ、目の前で来たおりや。ー、早い。わあ、やっぱり帰らなくてよかったです。ですね。すごい津波。うわー、すごい。あわあ、何もなくなっちゃった。すごい。年金始まって以来じゃないですか。ああ、長かった。わあ、あんな重いものをみんな。うわあ、すごい流されてる。またむずね、これね。あ